つもカーカーカーチャンネルをご覧いただきありがとうございます。今日はクラウンスポーツの試乗が可能になったというご連絡をいただき、広島トヨペット福山引きの店にお邪魔しています。営業担当の加賀さん、そして引きの店の皆様、いつも撮影のご協力ありがとうございます。噂ではクラウンスポーツが試乗できる店舗とできない店舗があるそうです。今クラウンスポーツを試乗したいという皆様は、ぜひ広島トヨペット福山引きの店へ足を運んでみてください。ということで、今日の動画はクラウンスポーツ 2.5 リッターハイブリッドの試乗動画になっています。では早速行ってみましょう。まずクラウンスポーツは全長が 4720mm、 ハリアーが 4740mm、そして私たちの乗っているマツダ CX60 も 4740mm ですので、かなり伸びやかであることがわかります。続いてクラウンスポーツの全幅は 1880mm、 ハリアーが 1855mm、 マツダ CX60 も 1890mm ですので、かなり大きな横幅になっています。続いて全高はクラウンスポーツが 1560mm です。ハリアーが 1660mm、 マツダ CX60 が 1685mm ということで、ミドルクラスの SUV と比べると10センチほど低く低重心な印象を受けます。最近で言うとスバルのレボーグレイバックが 1570mm ですので、ご参考までに。ということで、まず乗り込む時の印象ですが、ハリアーや CX60 は前高も高く、少しよいしょと乗り込む感覚があるのに対し、クラウンスポーツは絶妙な高さ、自然に着座することができます。乗降性は抜群です。シートは柔らかすぎず硬くない絶妙な座り心地、乗ってすぐにわかる高級車という感じです。ということでエンジンを始動しますが、ハイブリッドはやはり無音で静かです。早速アクセルを踏み試乗となります。最初のアクセルタッチもいいです。スムーズに発進していきます。ではいろんな観点からレビューをしていきます。まず1つ目、車体の大きさの感じ方です。先ほど説明した通り、クラウンスポーツは全長 4740mm、 特に全幅は 1880mm ととても大きいです。休日に乗っている愛車の CX60 は 1890mm、 愛車を運転している時は大きさをすごく感じますが、クラウンスポーツはいい意味で 1880mm の大きさを感じません。運転ポジションからはボンネットの終わりの位置も見えやすく、車幅感覚をつかみやすいのも印象的です。ですがやはり2車線で隣に車が横を通り過ぎていた際はやっぱり大きいなぁと感じます。ですがやはり物理的には大きいです。いい意味で大きさを感じず運転しやすいのが特徴的だと思います。続いて2つ目は静粛性です。綺麗な整備された路面ではもちろん静かすぎます。サイドガラスも合わせガラスとなっており、風切り音もとても軽減されています。荒れた路面に関してはやはり21インチのタイヤを履いているので、路面からのロードノイズは多少入ってきます。ですが高周波帯の嫌な音、シャーという音はとてもうまく調音されており、耳に入る音は人間が全く不快に感じないレベル、不快な音は一切しません。試乗するときは音楽はもちろん、ある区間ではエアコンも切っていましたので、無音の状態でこの調音された音のレベルは開発者のこだわりを感じます。もちろん音楽をかけていればロードノイズは気にならないと思います。続いて3つ目、車体の揺れや乗り心地についてです。足は21インチタイヤを履いているのにとかかわらず、硬すぎず柔らかすぎず絶妙なところを攻めている感じです。どちらかというと硬いよりなのかなとは思いますが、すごいことにその硬さを段差などでは感じることなく、スポーティーに走りたい時は適度に硬く感じる絶妙な足になっています。今回の試乗で何より驚かされたところは、段差を越えた後の振動の収束の異常な速さ、入力も角が丸まった感じになっています。特に SUV 車の場合、
重心が高いので、その分段差を乗り越えた後の揺れは大きくなります。この傾向はやはり車高の高い車であればあるほど揺れますよね。クラウンスポーツは前高が 1560mm とセダンタイプに比べると高いため、それなりに揺れるんだろうなと思い段差を乗り越えたところ、これ SUV だよねと目が丸くなるくらい横揺れが少ない。なおかつ揺れた後の振動の収束がえぐい速さでした。この振動の収束はボディ剛性の高さで振動を止めている感覚に感じました。モータージャーナリストが TNGA プラットフォームは硬いと言っていましたが、グラウンスポーツはプラットフォームを最大限に活かした形でコントロールされていました。これは本当にびっくりでした。続いて4つ目はパワートレインについてです。 2.5 リッターハイブリッドということで、もちろんパワー不足は一切感じませんが、うわ速いといった感じでもありません。イメージ的にはスポーツカー乗り継いできましたという人にとっては物足りないかなと思います。逆にトヨタで言うと 1.8 リッターのハイブリッドや 1.5 リッターのガソリン車など、2リッター以下の車に乗っている人からすると、お、速いなと感じると思います。私たちが乗っている2リッターハイブリッドの新型60系プリウスや 3.3 リッターのディーゼルエンジンのマツダ CX60 に比べると、もう少しパワーが欲しいなと感じるのが正直な感想です。そういう人たちにはクラウンスポーツプラグインハイブリッドモデルが後に登場しますので、そこがパワートレインでは狙い目かなと思います。今回の 2.5 リッターハイブリッドはスポーツモードに入れると新型プリウス以上にパワーの出し方が変わるなと感じました。ハンドルの手応えはずっしりと変わります。ちなみに余談ですが、まだ乗ったこともありませんが、クラウンクロスオーバーに設定されている 2.4 リッターのデュアルブートハイブリッドが搭載されて欲しかったなという気持ちも少しあります。続いて5つ目はハンドリングです。クラウンスポーツとスポーツを名乗っているクラウンのスポーツモデルですが、ハンドリングはどうでしょうか。今回わがままを聞いていただき、少しくねくねとした坂道を試乗させてもらいました。くねくねした道を走らせてもらった際、思わず笑みが溢れました。まずカーブを曲がっている瞬間ですが、車が一回り小さくなったかのような感覚になります。簡潔に言うと、よく曲がります。長いホイールベースを持っている車ですと、やはりカーブ時には大きさを感じるものです。ですがクラウンスポーツは逆で、よく曲がるので車が小さく感じます。家に帰って調べてみると、今回クラウンスポーツは DRS といったダイナミックリアステアリングといって、車速によって後輪の向きを前輪と逆向き、もしくは同じ向きに制御するといった制御がなされています。簡潔に言うと、本来車はハンドルを切ると前輪のみが曲がりますが、クラウンスポーツは後輪も同時に曲がるということになります。私が知っているこの制御を使っている車には、ルノーのメガーヌがこの技術を使っていると聞いたことがあります。シビックのタイプ R のライバルですので、ホットハッチスポーツモデルに採用されている技術というイメージがありますが、クラウンスポーツにはこれが採用されていることに驚きを感じました。これも相まって、最小回転半径は 5.4m、 ハリアーの Z グレードは 5.7m ですので、ハリアーと全長がほぼ同じ、横幅タイヤ幅が大きいクラウンスポーツがいかに小回りが効くかが分かりますよね。続いてカーブを曲がっている最中に感じたのは、カーブ時には通常はカーブ方向とは逆側の後輪がめくれ上がりやすいという傾向になりますが、クラウンスポーツはカーブ時も SUV 差を感じさせないぐらい、タイヤが
四輪バターっと路面を踏ん張ってくれている感覚がありました。またハンドルからタイヤ後輪の接地感やロールの限界地点、もうこれ以上速いスピードで回ると後ろタイヤが滑るよという感覚が伝わるところがすごいところです。最近たくさんの車を試乗する機会をいただき、この感覚を特に感じたのは BMW の2シリーズの M モデル、マツダでいうとロードスター、トヨタでいうと GR86 などでした。もちろんこれらの車種ほど明確に感じれるものではありませんでしたが、 SUV でこの感覚を与えてくれるグランスポーツはやはりスポーツの名がつくだけのことはあるなと感じました。話は少し戻りますが、コーナー時の路面の接地感については、今回 ACA といわれるアクティブコーナリングアシスト、コーナリング時のブレーキ制御がなされていることを帰ってから知りました。マツダ車でいうとロードスターや CX60 に採用されている KPC と同じような効果ではないかなと思います。以前の動画で絶賛していた技術ですので、クラウンスポーツのコーナリング技術にも気合がより入っているなと感じました。以上、試乗編のレビューになります。これらをまとめると、クラウンスポーツはクラウンという名にふさわしいラグジュアリー感を持ちつつスポーティーな気分、走りにもしっかり応えてくれる、まさに非の打ち所のない最高の車です。欠点の見つからない一台となっていました。皆様もぜひ試乗してみて体感してみてください。絶対に欲しいと思う車だと思います。以上、トヨタクラウンスポーツの試乗編をお送りしました。最後に今回のおまけ編、クラウンスポーツに鉱石乗ってみたんですけれども、非常にびっくりしたことが、鉱石の頭上の天井部分がえぐれていたんです。頭上スペースがしっかりと確保されています。車高がハリアーより100ミリほど低いのですが、クラウンスポーツの後部座席に乗る方、こちらはとても快適です。背の高い方でもストレスなくしっかりとリラックスした状態で後席に乗ることができます。クラウンスポーツ、本当に言うことなしの最高の車でした。以上、番外編も含めたクラウンスポーツの動画をお送りしました。この動画がいいな、面白いなと思った方は、チャンネル登録、グッドボタン、コメントお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。